どうも、日本語で喋りましょうの岡野です。このポッドキャストではナチュラルな日本語でいろんなテーマについて話しています。すべてのエピソードの振り仮名と英語訳、重要単語リスト付きのスクリプトをパトレオンで公開もしています。お刺身のように新鮮で生の日本語を学びたい人はぜひ最後まで聞いていってください。よろしくお願いします。はい。今日は日本のトイレについて話したいと思います。皆さんももう知ってるかもしれませんけど、日本のトイレにはいろんな機能があってすごい便利ですよね。でもどうやって今のトイレができたかは知らないと思います。なので今日は日本のトイレの歴史とか文化についてちょっと皆さんに紹介していきたいと思います。はい。まず日本のトイレの起源について話したいと思います。日本で一番古いトイレというのは縄文時代のトイレと言われています。縄文時代というのは今から2000年以上も前の時代なので、ものすごくトイレの歴史は長いですよね。で、その時代どうやってトイレをしていたかというと、直接川にトイレをしていたんです。なのでこのスタイルのトイレは川屋というふうに呼ばれていたんです。多分いろんな国で同じように川にトイレをしていたんじゃないかなというふうに思います。今でも川屋という言葉はあります。でも実際に使う人はすごい珍しいと思います。あんまり川屋という言葉を使う人はいないと思います。どうですかね、皆さん川屋という言葉聞いたことありますか？で、その後鎌倉時代から江戸時代なので1180年ぐらいから1870年ぐらいまでのトイレはどうだったかというと、汲み取り式トイレというのを使っていたんです。汲み取り式トイレは皆さんももしかしたらキャンプとか山奥に行った時のトイレで見たことがあるかもしれません。今の時代ではちょっと珍しいタイプのトイレですよね。でもまだこの汲み取り式トイレがある地域もあると思います。この時代なぜ汲み取り式トイレを使っていたかというと、この時代の幕府、鎌倉幕府がトイレの糞尿は貴重な畑の肥料だと思ってました。なのでこの糞尿、トイレにある糞尿を畑のために使うために汲み取り式のトイレを使っていたんです。なので汲み取り式トイレが主流だったんです。で、この汲み取り式トイレはボットン便所とも言われていました。トイレをした時に糞とか尿がボットンという音を立てて落ちていったので、ボットン便所というふうに言われていました。ボットン便所は今はすごく珍しいです。でも便所という名前自体は今でも時々使われている名前です。それからその後、明治時代なので1900年のちょっと手前ですね。この時代になってから欧米の文化、ヨーロッパの文化が日本にたくさん入ってきました。なので例えば建築とかにヨーロッパのスタイルがどんどん取り入れられていったんです。で、この頃に初めて今では一般的な椅子のような形のトイレ、椅子のような形の洋風便器、洋式トイレも作られました。でも今のような洋式トイレが一般的になったのはもっと後の話です。1960年頃、いろんな研究を重ねて、で下水道の整備もして、ようやく洋式トイレ、今あるトイレが普及し始めたんです。で、1964年、温水洗浄便座、今でいういわゆるウォシュレットが発売され始めます。
皆さんもどうですか？ウォシュレット使ったことあるんじゃないですか？日本では今ウォシュレットはすごい一般的です。どのぐらい一般的かというと、ウォシュレットの普及率、日本では約 80% もあるんです。すごいですよね。もうほとんどの家庭でウォシュレットがあるんです。で、さっき川屋とか便所とかトイレの他の言い方がありましたけど、実は他にももっとあるので、それもちょっと紹介します。例えば有名なもので言うと、お手洗い、トイレで手を洗いますよね。なのでお手洗いという名前とか、他にも化粧室、トイレには鏡があって化粧もできますよね。なので化粧室とか、他にもアルファベットで WC と書いてウォータークローゼットとも言います。多分他の国ではこのウォータークローゼットは使われていないんじゃないかなと思います。おそらくこれは日本で作られた英語、和製英語だと思います。それから接客業の人はトイレのことを4番と言ったりもします。なぜかというと、日本では4というのは縁起が悪い、あまり良くない数字とされています。4は死とも読みますよね。なので、例えばレストランのテーブルに4番という数字はあまり使われません。なので、4番という言葉を使えば、お客さんは気づかないけど、スタッフの中で誰がトイレ休憩に行ったのか分かりますよね。こういうちょっとした心遣い、気遣いももしかしたらちょっと日本らしいかもしれませんね。こんな感じでね、日本のトイレは長い歴史の中で発展してきたんです。皆さんもね、日本に来るときはトイレも含めてぜひ日本のおもてなしの精神を感じてみてください。ということで今日はトイレについて話してみました。皆さんは日本のトイレについてどう思いますか？ぜひコメント欄で教えてください。それから今日の話を聞いて少しでも面白いと思ったら、ポッドキャストのフォロー、YouTube の高評価とチャンネル登録、ぜひよろしくお願いします。それじゃあ最後まで日本語で喋りましょう。聞いてくれてありがとうございます。今日話した内容の振り仮名と英語訳、重要単語リスト付きのスクリプトを読みたい人は、リンクに載っているパトレオンのサイトをぜひチェックしてみてください。そこで話してほしいテーマもリクエストできるので、どしどしメッセージ送ってください。それでは皆さん、さようなら。